こんにちは、もりもりです。これなかなかですね、メンタルを強化するのって、自分の意思では結構難しいと思います。多くの哲学者でも言われてるんですけども、人はそのままの感情に委ねたら、悲観的になる生き物なんですね。で、自分がいかにハッピーにいられるかということを考えたときに、結構自分の意思でメンタルを強化するのって、意外と簡単なようで難しいと思います。その感情っていうのは、流れに身を任せると悲観的になるという性質を持っています。でですね、最近こんなことが分かっています。腸内環境を整える、前の動画にもあげましたけれども、花粉症対策にも通じるところがありますよ。近年はそれがですね、メンタルヘルスにも効果的であるということが分かってきています。頭痛とか、多発性硬化症、自閉症などのですね、メンタル系神経系の病気や、そういった病気と腸内細菌層との関係が明らかになってきています。それと同時にですね、腸内細菌を作り出す物質がですね、脳の中の神経伝達物質になっているということも、解明されてきています。で、大体ですね、40種類以上の神経伝達物質が腸の中で合成されているということからも、腸はですね、第二の脳とも言われているんですね。実際に精神を安定させる働きを持って、俗に言う幸せホルモンと呼ばれているものがあります。これはですね、神経伝達物質の一つであるセロトニンと言われるものです。セロトニンはですね、その8割から大体 95% がですね、腸内細菌によって作られているんですね。下痢とか便秘などがずっと続いている人は、メンタルにも問題が現れやすくなってまして、過敏性腸症候群というね、言葉を聞いたことあると思うんですけれども、これはもう自律神経の乱れによるものです。で、こういった過敏性腸症候群の8割は、不安とかうつの症状を呈しています。腸の中にはですね、大きく善玉菌、悪玉菌、日和見菌のこの3種類のね、細菌が生息していると言われています。この細菌自体はですね、1000種類以上もあって、数で言えば、成人男性で100兆個以上、重さにして、1.5 キロから2キログラムほどあると言われています。その善玉菌や悪玉菌のバランスによって、人の病気だけでなくて、思考とか心の状態、そして寿命までも決めている可能性があるっていうのが最近の報告に上がっています。言葉から来るイメージの通り、善玉菌が優位、善玉菌が多い状態を保つと、体も心も健やかな状態が保たれると言われています。この悪玉菌はですね、偏った食生活とかストレス、お酒の飲みすぎ、加齢などによって増えることが分かってまして、これを少なくさせるためには、食物繊維とか、善玉菌を増やす細菌を補うことが必要です。で、この日和見菌はですね、その名の通り、体調の良い時はおとなしくて、体調が悪くなると悪い働きを始めてしまうんですね。この善玉菌と悪玉菌、その時々の優勢な方の見方をするのが特徴的です。そしてこれらのですね、腸内細菌をですね、理想的なバランスに保つに欠かせないのが食物繊維と言われています。で、この食物繊維がですね、腸内細菌を整えることで、いろんなビタミンが作り出されることも分かっています。で、1日に摂取したい食物繊維の目安はですね、男性で 20g。女性で 18g 以上なんですけれども、厚生労働省が行った平成29年のですね、国民栄養調査によりますと、大体平均で30代は1日 12.8g、 40代は 13.2g と十分の量が取れてないことが分かっています。食物繊維を多く含むものと言いますとですね、野菜とか海藻類、キノコ類です。で、外食が進むとですね、どうしても不足しがちになってしまいますよね。どれも調理すると結構時間がかかったりしてめんどくさいものです。で、食物繊維はですね、その時間経過によって量を減らすことがない栄養素ですから、週末にですね、まとめて作り置きするのも一つの手だと思います。野菜はですね、さつまいもとかじゃがいもなどの根菜類はですね、糖質が多いので控えめにしておくと良いでしょう。糖質が比較的少なくて、食物繊維がたっぷり取れるものといえば、ほうれん草とかキャベツなのです。こういったですね、ほうれん草やキャベツ、海藻とかキノコ類を取ると、結果的にメンタルにも良くなると言われております。ですので、メンタルはですね、食事からも改善できるということは分かっておりますので、ぜひ実践してみると良いでしょう。今回はですね、メンタルを強化する簡単な方法について解説しました。少しでもためになったと感じられましたら、ぜひ評価とチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。本日もご清聴どうもありがとうございました。